誕生日か、ミチル。リケとは随分親しくしているな。近い年の者がそばにいることは、互いに良い刺激となっているだろう。ミチル、誕生日おめでとう。お前の薬学の知識の豊富さには驚かされるよ。もしよかったら今度、私にもいろいろ教えてくれないか 私も仲間を助けるためにもっと知識を身につけたいんだ。誕生日おめでとう、みちる。魔法者に来たばかりの頃、俺の目が見えないのを心配して、ルチルと一緒に手を引いてくれていただろう。お前たちがいてくれてすごく心強かったことを覚えている。南の魔法使いは他の魔法使いにない強さを持っていると、俺は思うよ。 おお誕生日おめでとうございます。これからも僕と二人だけの秘密をたくさん作りましょう姫事は友人同士のたしなみですからみちるよ誕生日に欲しいものがあれば我らがプレゼントしてやろういつも真面目に頑張っておるご褒美じゃみちるよ そなたが望むなら、誕生日をめいっぱい盛り上げてやろう。いつもひたむきに頑張っておるそなたへのねぎらいじゃ。面倒見とかいう概念、俺にはなかったですが、あなたたち兄弟の面倒を見ていて、だいぶ得意だと気づきました。今年も誕生日を迎えられてよかったですね、みちる。俺に感謝してください。 誕生日おめでとう、みちる。君の呪文ずいぶん使いづらそうだよね。<laughs> 僕の気のせいかな。南のちっちゃいのは誕生日なんだってなんだよ。褒めて欲しけれゃ素直にそう言った方が鬱陶しくないぜ。わ <laughs> かったわかった。まあ、いい子ぶってピーピーをめいてた時よりは、 少しはましな面になったんじゃないか誕生日おめでとう、みちる。君は友達思いで、温かな優しい気質を持っているな。それは君だけが持つ、とても大切なものだ。君が成長しても、この先何があったとしても、その思いだけは大切に。みちる。 誕生日おめでとう。お前は、一時でも俺が主君を預けた男だ。もっと自信を持っていい。一緒に強くなろうぜ。みちるの誕生日か。この間、シノが怪我をした時に、傷薬をくれたんです。怪我が早く治るおまじないもしてくれて。どっちが年下かわからないなと思いました。 微笑ましい二人ですよね。今日はみちるの誕生日だろみちるの一番の友達として、一番最初におめでとうを言うんだってリケが張り切ってたからさ。言うタイミングには気をつけねえと。もちろん、祝いの言葉はちゃんと伝えるつもりだけどな。 珍しい薬酒を仕入れたので、これを使って新しいレシピを考えようと思うのですが、みちる制約に詳しいあなたの意見を伺っても、将来有望なあなたと作るカクテルは、きっと真新しくて素敵なものになるはずですから。誕生日おめでとうございます。お誕生日おめでとうみちる。 みちるの呪文、難しい。でも、俺は好きだよ。だって、聞いてると強くなりたいってみちるの気持ちが伝わってくるから。みちる、お誕生日おめでとう。みちるみたいなしっかり者で優しい弟がいたら、毎日楽しいだろうな。ルチルもいつも言ってるよ。自慢の弟だって。これからも、 仲良しな二人でいてくれたら嬉しいなお誕生日おめでとうみちる君の故郷の南の国へいつか連れて行ってほしいなそして草木に抱かれながら一緒に太陽の下で眠らないかみちるお誕生日おめでとうこうして誕生日を祝うたびに なんだか感慨深くなっちゃうよ。生まれたばかりの頃は、俺の白衣によだれを垂らして眠ったり、鼻水を噛んであげたり。<laughs> ごめんごめん。もうみちるは大きくなったもんね。みちるお誕生日おめでとう。あんなに小さかったみちるが。 こんなに大きく元気に育ってくれて、とっても嬉しい。生まれてきてくれて、本当にありがとう。みちる、誕生日おめでとう。フィガロ先生とルチルに手伝ってもらって、誕生日プレゼントを用意したんだ。後で届けるから楽しみにしていてくれ。 お誕生日を迎えるたびに、僕がここまで生きてこられたのは、いろんな人のおかげなんだなって思うんです。だから、今日は皆さんに、たくさん感謝の言葉を伝えようと思っています。賢者様、いつも僕のことを気にかけてくださって、ありがとうございます お誕生日にみんなでケーキを分け合って食べる時間が大好きなんですうーんとっても幸せ賢者様のおかげでもっと頑張れます